ヘイシリータイマーセット。時間を指定してください。20分。タイマーを20分にセットしました。はい、では地図的に見るとここが一番こう端っこで今入り江になってて、でも間この水青っぽいところが決して別に水辺とも限らないんだよっていうことだよね。じゃあちょっと仮に行ってみましょうか。乗り物をゲットしたからね、いろいろとちょっと水辺全然水が足りてないから、地図見れないじゃんこの状態じゃ。ブロントサウルスはいるけど、資源も漁りたいとこだけどね。さてさて、あんま向こう行かないほうがいいのかな。前あの辺スピノサウルスが泳いでたから行きたくないんだよな。とりあえずこの真ん中らへん行ってみようか。すごいなんかあの拠点というか、まあ、家がさすごい水辺に作ってはあるんだけど、果たして水って下から上に汲めんのかね。そういうお話次第ではちょっと都合がよろしくない。はい、実はこっちで物を盗むから嫌なんだよな。あいつはアーケロン？違う、カルボネ。逃げるぞ。キルしちゃった。ケラチン。ケラチン。ケラチンって何に使うの？
ラチンって何使うの？ねえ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 。あいつでも捕まえてもいや仲間にしたいけどね、餌がないんだよね。トリキュラさんでしょ、トリキュラさんも仲間にしたいんだよな。いけるかな。あの。てか水分がちょっと減ってきたよ。今どこにいるんだろうね。もう真ん中らへんなのかな。出口だ。ちょっと水補給していこうか。あーここはあれあたりか。あれ？まだ先端のちょこっとした千葉県みたいな、千葉県の房総半島的なところのがあそこの先とでしょ。まだ全然あっちらへんじゃないんだね。とりあえず。亀は爬虫類だからこう仲間にならないとかそういうあれはこの子らみんな爬虫類なんで、一応ドードは違うか。なんで爬虫類的な感じだと爬虫類負けてないみたいなところあるんだけど、プテラノドンだね。あーこの辺綺麗だけどどっかからか水引いてこないと、この辺にはこれでプテラなそうだけどね。おっつがいのパラ、危険だよ、危険。ある程度、うおっ、ちょ。ある程度はいい。
飛び降りれるっぽいけど、さすがに。そっか。どうしよっか。ずっと水が この辺に家建てたいけどね。まず水を引かないとどうしようもないかな。まあ要して、ね、なるほど。よしよしよし。ここ前の建設予定地でしょ。なんかずいぶん木生えたんじゃない。これやっぱほっとくと木生えるもんなのかな。そして俺の選ぶロケーションは大体一緒か。この向こうはなんだ。ここから強いやついたんじゃなかったっけ。ユキラさんは別としてね。トンボ？トンボ？トンボ？やばい、生肉のままだから足が速い。お、あれなんだ？馬？馬？おう。やばいやばいやばい。あれ？
え、どこに、あれか。はい、スキル。何と戦ってんの君ら。ちょ、何と戦ってんの。ピラニアか。あ、嘘。ちょっと逃げよう。ピラニアで戦ってもちょっと、そう、俺のパラサウルスが。ちょっと待って、こんなところで組んじゃなかったな。おお、ふおふおふお。ちょっと待って、今どうなってる。酸素。ああ、やられ、逃げろ。ちょっとやめて。あれ、お前はかつてあれだったキャット、ちょっと待って、みんな逃げるぞ、とりあえず。あー、危ねえ。あー、やられてよかった。そしたらとりあえずここまで。っていうか、お前は、まさか前はぐれたキャット？そうだよね、きっと。
危ねえ。とりあえずピョニアなんかにやる、ピョニアなんかに、てかピョニアに勝て、ピラニアには勝てないよな。みんな？君らどこ？まあ、とりあえず、やられちゃいましたけど、一人。じゃあ、今回ここまでにしましょう。ご視聴ありがとうございました。ヒューヤでした。バイバイ。